ちは。応用生物学課程の小谷英二です。これから応用生物学課程の紹介をしたいと思います。まず、京都工芸繊維大学の歴史について紹介します。世界遺産になった富岡製糸場は1872年、明治5年に明治政府が設立した製糸工場です。当時は殖産工業の時代で、日本は近代化を進めるために生糸の生産と輸出に力を入れていました。事実、明治から昭和初期にかけて生糸は日本の輸出額の 40% から 70% を占め、生糸で稼いだお金で日本の近代化のための機械、船舶、軍備などを購入していきました。このような背景のもと、明治政府は産紙に関する教育と研究を行うために講習所を設立しました。1896年に農商務省産業講習所が東京に設立されました。一方、京都では1899年に農商務省京都産業講習所が開設されました。さらに1914年には文部省直轄の京都高等産業学校となりました。1949年には京都高等工芸学校と京都高等産紙学校が一つとなり、京都工芸繊維大学が設立されました。2019年には1899年から数えて開学120周年、1949年から創立70周年の節目を迎えました。ここで蚕の病原菌の発見についてご紹介いたします。絹の原料になる生糸は蚕の繭を原料として作られています。蚕は個体同士が密着しやすい密な環境で飼われるので、蚕から多くの伝染病が見つかっています。そして繭をたくさん取れるようにする、つまり健康な蚕をたくさん生産するため、蚕の病気に関する研究も盛んに行われてきました。1901年、明治34年、京都産業講習所の当時技師であった石渡重胤氏は、多数の蚕が病気で死んだ原因を調査するよう依頼されたことをきっかけに、蚕を死に至らしめる病原菌である卒倒病菌を世界で初めて発見しました。その後約10年後に同じ菌が海外でも発見され、バチルスチューリンゲンシスと名付けられました。この菌は殺虫タンパク質を作り、これは今では広く世界中の農業で農薬として利用されています。この研究成果は微生物殺虫剤の起源となる昆虫病理学の開業でもありました。石渡重胤氏はその後京都産業講習所の所長も務められました。このように蚕の病原菌の発見は応用生物学の輝かしいスタートとなりました。応用生物学課程の教育研究分野について紹介します。応用生物学課程には昆虫、微生物、植物、哺乳類など学生のニーズに対応した幅広い研究分野があります。この幅広い研究分野を生かしてバイオテクノロジー技術で人間の生活を豊かにすることを目指しています。昆虫分野には5研究室あります。蚕や症状バイを中心にして基礎遺伝学、昆虫利用、昆虫遺伝子工学に関する教育研究を行っています。哺乳動物と人分野には4研究室あります。医薬品開発、再生医療マテリアル開発、診断技術開発に向けた基礎研究や応用研究に取り組んでいます。植物分野には2つの研究室があります。植物の生理生態や環境応答、栽培系による植物生産、植物と昆虫の間の相互作用などに関する研究が行われています。微生物と構造分野には2つの研究室があります。
大腸菌や酵母のような微生物による物質生産、タンパク質の構造解析に関する教育研究が行われています。このように蚕や小腸蠅などの昆虫、遺伝子改変された昆虫、大腸菌や酵母のような微生物、哺乳動物の培養細胞や遺伝子改変されたマウスなどの個体、植物などを研究対象として多様な教育研究活動が展開されています。応用生物学課程の教育プログラムについて説明します。このスライドでは1回生、2回生、3回生、4回生、大学院までの流れを示しています。まず1回生では英語や教養系の科目を履修します。情報処理や学術英語は1回生後学期から2回生にかけて行われ、研究遂行に必要な情報処理能力や英語力の強化を行います。また本課程の特色として、入学直後から佐賀キャンパスのフィールドを利用した野外実習が行われます。また2回生からは生物学、生化学に関する実験科目が始まり、研究室配属までの1年半をかけて研究遂行能力を習得します。専門基礎科目である数学、化学、物理学、生物学の関連講義は1回生から始まり、高等学校から大学への専門教育の橋渡しが行われます。家庭専門科目は選択必修科目であるコア科目と、より専門性が高い選択科目であるアドバンス科目に分けられます。これらの科目では高度な専門知識を習得します。本課程では3回生後学期から研究室に配属され、より実践的な基礎研究演習に取り組みます。これは4回生から本格的に始まる卒業研究や卒業プロジェクトの準備段階として重要です。本課程の教育プログラムの特色として3つを挙げることができます。1つ目は徹底した少人数教育であることです。教員数は1学年定員50名に対して約25名です。2つ目は基礎から応用までを網羅した実践的な教育プログラムを提供していることです。最後に3つ目はミクロからマクロまでの生命現象や生物材料を対象とした多様な教育研究分野から構成されていることです。応用生物学課程に入学して学ぶ生物学についてまとめると、遺伝子や細胞、個体、生態系などのさまざまなレベルで生命現象の本質を解析研究する学問ということになります。高校までで学んだ生物、化学、物理の学びが基礎になり、生物や化学で学んだ内容は生理学や細胞生物学、遺伝学で生かされます。化学や物理の学びは生理学や生物工学などに生かされることになります。次に応用生物学課程の入試について説明いたします。まず今年度に実施される令和7年度入試の募集人員は表の通りです。本学は主に一般選抜のほか、ダヴィンチ入試、学校推薦型選抜という3つの入試があります。一般選抜は大学入学共通テストや本学が行う個別学力検査の成績、高校の調査その内容により判定します。なお今年度から前期日程のみの募集となります。ダヴィンチ入試は大学入学共通テストおよび教科科目型の学力試験を課さず、面接などにより個人の資質能力を総合評価して判定します。学校推薦型選抜は出願書類と大学入学共通テストの成績を総合して判定します。続いて今年度に実施される入試の日程です。ダヴィンチ入試は10月に行う第一次選考、11月に行う最終選考ともに
本学において対面で実施する予定です。また入学手続き後、新年度が始まるまでに丁寧な入学前教育が設定されております。学校推薦型選抜は大学入学共通テストを受験する必要があります。判定は出願書類と大学入学共通テストの成績で行いますが、出願期間は1月中旬から下旬のため、大学入学共通テスト受験後に出願することが可能です。一般選抜も大学入学共通テストを受験する必要があります。さらに2月に本学で個別学力検査を実施します。なお入試日程をはじめ、これからお話しする入試の詳細については必ずホームページや募集要項を確認ください。ダヴィンチ入試総合型選抜について説明します。概要特徴は記載の通りです。選考は第一次選考と最終選考の2段階あります。一般プログラムの一般枠の第一次選考は、出願時に志望理由書および調査書を提出します。さらに10月上旬に本学で学位ごとに行う講義レポート作成、そして課題提示レポート作成によって選考します。他の募集区分、一般プログラムのグローバル枠、地域創生テックプログラムの実施内容については募集要項で確認してください。応用生物学課程の最終選考は、一般プログラム、地域創生テックプログラムともに面接を実施します。続いて学校推薦型選抜について説明します。概要は記載の通りです。スライドにも記載していますが、学校推薦型選抜では大学入学共通テストの成績と出願書類の内容等を総合して合否判定を行います。この後に説明する一般選抜のような個別学力検査はありませんので、試験のために本学に来ていただく必要はありません。また出願に必要となる大学入学共通テストの教科科目は一般選抜と同じです。ですので一般選抜への出願をお考えの方は、勉強の負担は増やさずに合格のチャンスを増やせますので、学校推薦型選抜への出願も検討してみてください。最後に今年度実施する令和7年度一般選抜入試の試験科目です。まず大学入学共通テストの利用強化科目は、今年度から新たに情報を課すことから6強化8科目になります。スライドに記載のものは、現在の高校生が学ぶ新教育課程を対象とした強化科目となります。既卒生が学んだ旧教育課程の利用強化科目については、学生募集要項やホームページを確認してください。個別学力検査の強化科目は数学、理科、外国語です。理科は2科目あります。出願時に物理、化学、生物から2科目を選択してください。続いて卒業生の主な進学先と就職先について紹介します。卒業後は本学大学院の応用生物学専攻に進学する学生が多くなっています。学部で卒業した学生は観光庁やシステム開発など多様な業種に就職しています。修士課程を修了した後は製造業に就職する学生が多いです。業種としては食品、発酵、材料、化学、化粧品などとなります。それ以外にも受託分析会社や観光庁、システム開発など幅広い業種に就職しています。20世紀後半からさまざまな生物のゲノム情報が明らかにされ、生命科学は劇的に発展しました。その成果はワクチン開発やゲノム編集などの医療、農業分野で活用され、人類の生活は大きく変化しました。一方、地球温暖化、環境汚染、高齢化による疾患などの問題も増加しています。
これら問題を解決するために生物学は極めて有効です。社会が生物学に寄せる期待はますます大きくなり、多岐にわたる産業につながり、裾野も広がっています。皆さんにはぜひ生物学を学んでいただきたいと思います。詳しい情報はホームページに載せていますので、ぜひご覧ください。ありがとうございました。